あなた客商売なんだから、もうちょっと愛想よくしたらどうなの？どうもすいません。葉山まではかなり時間がかかるんで、お休みになっていただいても。よかったら横になって。私は確かに年寄りかもしれないけど、そんなに弱っちゃいないの。それともあなた、こんなおばあさんがお客でがっかりしてるんじゃないの？いえ、とんでもない。本当？そんなことありませんよ。